1992年皐月賞、そのモンスターの名はミホノブルボン。常識は敵だ。サツキショーが来る。91年日本ダービー、七冠の父のプレッシャーに勝った東海帝王。天才はいる、悔しいが日本ダービーが来る。94年菊花賞、成田ブライアン七馬審査の衝撃。群れに答えなどない。菊花賞が来る。さあ成田ブライアン先頭だ。リード3馬身4馬身5馬身。91年天皇賞春、メジロマックイーン親子三代制覇。絶対の強さは時に人を退屈させる。天皇賞が来る。98年安田記念、大雨の中の無敵待機シャトル。可能性は人を熱くする。安田記念が来る。待機シャトル、待機シャトルが来られた。さあ夢は世界へ飛び出すか。待機シャトル。98年ジャパンカップ、エルコンドルパサー、激戦のライバルたち。僕らは一人では強くなれない。ジャパンカップが来る。99年天皇賞秋、スペシャルウィーク逆襲の乱。本当の敵は諦めた。天皇賞が来る。スペシャルウィーク、帝王会は今5番と集団。スペシャルウィーク、スペシャルウィークだ。スペシャルウィーク。98年宝塚記念、最速の機能美サイレンス鈴鹿。速さは自由か孤独か。宝塚記念が来る。先頭はサイレンス鈴鹿、リードがまだ4馬身から5馬身。90年有馬記念、オグリキャップ復活、ラストラン。神はいる、そう思った。オグリキャップ、オグリキャップ、有馬記念が来る。ホワイトスコーン、そしてメジロライアン、オグリか、オグリか、オグリキャップ、オグリキャップ。2000年高松の宮記念、その馬は重度の敗北を超えて血統を証明した。敗れても敗れても敗れても絶対に首を下げなかった。緑の綿子、不屈の塊、その馬の名はキングヘイロー。次の伝説を見よ、高松の宮記念。99年宝
から昨年、標的はただ一頭、同期のダービー馬だった。今行くか、いやまだか、いや今か、一瞬の判断で未来を変えた未知なるクリエ、その馬の名はグラスワンダー。グラスワンダースペシャルウィーク、グラスワンダーが変わった。次の伝説を見よう、宝塚記念。96年オークス、後藤がもつれた世紀の大激戦の末に生まれた女王ダイナカール、その娘が再びレースを支配する。額の流星は宿命か、オークス親子制覇、その馬の名はエアグルーヴ。次の伝説を見よう、オークス。まで削ぎ落とした体に鬼が宿る。王者メジロマックイーンの3連覇を阻んだ漆黒のステイヤー。ヒールかヒーローか、悪夢か奇跡か、その馬の名はライスシャワー。次の伝説を見よう、天皇賞春。The winner。 2001年、サツキ賞。その馬はわずか4度の戦いで神話になった。異次元から現れ、瞬く間に駆け抜けていった。ライバルたちを絶望させ、見る者の目をくらませる超高速の粒子、その馬の名はアグネス・タキオン。次の伝説を見よう、サツキ賞。 The winner。 93年、日本ダービー。瞬きさえ許さない3つのプライドの激突、熱狂の2分25秒。最後の直線を制したその馬の名はウィニングチケット。次の伝説を見よう、日本ダービー。83年、菊花賞。その馬はタブーを犯した。最高峰から上りで一気に先頭に出る。そうか、タブーは人が作るものに過ぎない。その馬の名はミスター CB。 才能はいつも非常識だ。菊花賞。94年スプリンターズステークス。絶頂を極めた者にもはや勝つべき戦いは残っていないのか。レコードを叩き出したラストラン。最後に勝つ者が勝者だ。その馬の名は桜爆心王。圧倒せよ、スプリンターズステークス。88年、天皇賞秋。走れぬ馬は走らない。この2頭が現れるまで人はそう言っていた。足毛と足毛の一騎打ち、宿敵が強さをくれる。風か光か、その馬の名はタマモクロス。激突せよ、天皇賞秋。ザ・レジェンド。2007年、日本ダービー。オークスを選ばずにあえてダービーを選んだ牝馬。勝てるのか、本当に勝てるのか。64年ぶり牝馬のダービー制覇。ウォッカー、誰も行かない道を行け。茨の中に答えはある。一生に一度の栄光へ、日本ダービー。ザ・レジェンド。94年宝塚記念、ファン投票で集まった148,768の期待。その馬にとっては重圧でなく自信だった。愛されるから強いのか、あるいはその逆か。5馬身差の余裕、美は早ひで。真の強さはスリルすら拒む灼熱のグランプリへ、宝塚記念。 The Legend。 85年、ジャパンカップ。ある男が言った。競馬に絶対はないが、
その馬には絶対がある。勝利よりたった三度の敗北を語りたくなる馬、シンボリルドルフ、永遠なる皇帝。その秋、日本は世界に届いていた。全世界を席巻せよ、ジャパンカップ。 The Legend。 88年、菊花賞。もしもその馬がその男に出会わなかったら、もしもその男がその馬に出会わなかったら、天才を天才にした馬、スーパークリーク。本当の出会いなど一生に何度あるだろう。黄金の道へ、菊花賞。 The Legend。 2000年、有馬記念。勝ち続けると全ての馬が敵になる。その馬は完全に包囲された。道は消えたはずだった。AM オペラ王、お前はなぜ走れたのか。その戦いに人は夢を見る。さあ、夢を見よう。有馬記念。